様でした。ありがとうございます。お疲れ。お疲れ様です。はい、どうす。乙女はボーカルって開始結構センター結構上がってますよね。若干いるぐらい、気持ち上げるぐらい。この状態でコール出たら外っちゃいます。今ディスタンスね、全部最初のゲットは最後のゲットまで目指すとまで BPM 今より全部参戦する。全部ちょっとゆっくり。うん。いきます。アンコール曲を全部確認で。はい、状態でもう全部プログラムされた状態でしたわ。ちょっと一曲確認して。ちょっとさ、3曲目ちょっと確認します。はい、大丈夫です。本番お願いします。お願いします。どう大輝くんも無礼ちんな。ライブ中ステージによっても酒臭いんだよな。そういう時あるな。こいつ静かにしろ。静かにしろ。静かに、静かに、静かに、静かにしろ。静かに。いや、だけまでやで、それ。客席丸聞こえんやん。確かに楽屋めっちゃ荒れてんなーって。えっ、何で緊張すんな。本当にリーダーだったな、今。こっちだわ。普通に言ってくの。じゃあさ、1個返事もらって。1個だけいい？ライブ前に。結構大事なやつで、これ。結構大事なやつ。テーマも任せるわ。そうなぁ。売れないバンドのワンマンライブに来るやつ暇。偏見だから、偏見だから、偏見だから最低。前みたいなやつ。なかなかガチで面白い。嘘ですよ、嘘ですよ。これが一番話題で、嘘ですよ。彼は冗談を言っています。彼は冗談テロップ。ありがとうございます。明日楽しみだな。ケンさん、なんか来たことある？まあ、最後なんで、まあでも、最後なんですけど、まあ、いつも通りっちゃいつも通りやりたいかなって思う、うん、逆に。それで、そしたらもう自然ときっと楽しいし、なんかお客さんも楽しんでくれると思うんで、なんかもうむしろいつも通りやったろうっていう感じです。クソつまらない。だから、じゃあ 俺をテーマに偏見言ってよ。だから何が？俺をテーマに偏見言って。イケメンドラマ下手くそ。偏見だな。偏見だ。でもまあ俺も思うけど、やっぱり今まで培ってきたものが結果今日のステージを生んでるわけで、うん、今まで通りやることが長い目で見たときに一番いいライブになるんじゃないのかなっていうふうに俺も。よし、そろそろ本番だな。イケメンドラマ下手くそ。イケメンドラマ顔だけでやってるから、技術じゃなくて。もう行くか。じゃあ、もう行くの？次から引き渡しということです。引き渡しということで、バトンタッチということで、バトンタッチ。まあこのライブでね、正式に県政から会員ドラマーが完全に切り替わるから、はい、うん、バトンタッチということで行きます。それではエンジンを。よし、エンジンの組み方の癖ら。じゃあ県政ラストランライブ行くぞ。
緊急事態宣言の中ライブっていうのもね、なかなか難しいとこあったけど、でもこうやって表現できる場があることが俺にとってすげえ嬉しいことやし、全力でやりきります。行ってきます。ここからはスタンディングということで、一回立ったらもう座られへんやろ。ここからは皆さんオールスタンディングで楽しんでいこうと思います。Door.
これからの県政にエールを送る気持ちと、それからこの会場にいる皆さんにエールを送る気持ち、何事にもチャレンジしてほしいという気持ちを込めてこの曲を歌いたいと思います。 All I got。100% 生きていくことだと俺らは思ってます。最後の曲聴いてください。 Just for tonight。こんなね、日本も世界がね、こんな状況になってる中に集まってくれて ありがとうございますとね、今日はオンラインでもたくさんの人が見てくれてるんだけど、オンラインで見てくれてる方もありがとうございます。僕とね、一緒にたくさんの奇跡を起こしてくれたみんなに、ファンのみんなに、そしてメンバーのみんな、そしてさせてくれたスタッフのみんな、今日ね、友達も来てくれてるんだけど、何人かね、友達のみんなにも、本当に心から感謝します。これからもリボンズよろしくお願いします。ありがとうございました。
ちょっと回さないでもらっていいかな。あと一つになります。取られそうです。というわけで、今日の県政ラストランマンマンライブ終わりました。来てくれたみんな、来てくれたみんな、いつも応援してくれてるみんな、ほんまにありがとうございます。コロナの中でも、どんな状況下でも、はい、これからリボーンズはまだまだ頑張っていくし、県政はこれから自分の道でもっともっと前に進んでいくから、これからも俺たち全員のことをよろしくお願いします。お願いします。それじゃあ皆さん、またの動画でお会いしましょう。 See you guys later!